熊本県にある九州沖縄研究センター、農業研究センターの方で、NWCS や、それから大豆などの普及推進などをご担当していらっしゃるとお聞きしております。それでは、泉さん、この格好で申し訳ありませんが、よろしくお願いします。はい、じゃあ、こんにちは。農研機構、九州沖縄農業研究センター、泉と言います。よろしくお願いよろししまくおす。願いします。じゃあ、資料の、手元の資料を見ながら、進めさせていただきたいと思います。じゃあ、スライドの2枚目を見ていただきたいんですけども、WCS 生産が必要とされる背景ということが書いてありますけども、もう皆さんご承知のとおり、食用米について非常に厳しいと。平たく言ってしまえば余っているというような状況の中でですね、水田の有効活用とか、あるいは水田の機能の維持とか、あるいは畜産されていますと、飼料の自給率の向上というようなところで、NWCS というのが多く作られている。特に NWCS の場合には、粗飼料という位置づけなんですけども、牛みたいなハウス動物の場合には、こういった粗飼料というのが絶対必要な飼料だということになります。あとはそこに書いてある通りなんですけども、水田を活用した耕畜連携とか、あるいは飼料自給率の向上による飼料の低減とか、こういったことで NWCS というのが多く作られるようになっているということです。じゃあ次、3枚目お願いします。はい。はい。これはですね、九州、全国と九州の NWCS の差付けの状況なんですけども、平成11年ではもう全国でも73ヘクタール程度の WCS だったんですけども、一番最新の統計で令和3年度になりますと4万4千ヘクタールを超えているということで、下の方に書いておりますけれども、平成12年からの水田農業経営確立対策、あるいは23年から所得、個別所得保障制度、こういったのが導入された。こういったこともあって、WCS がかなり増えてきたということになります。で、九州管内について赤文字で示しておりますけれども、1位は熊本県、2位宮崎県、3位鹿児島県、4位大分県ということで、上位4県が九州で、の作戦になっているということで、全体の約半分ですね、4万4千ヘクタールのうちの2万2000ヘクタール程度が九州、この4県で栽培された。非常に九州というのは、NWCS の栽培の盛んな地域だということになります。次お願いします。そういった中で今日の話題になりますけれども、極淡水軽量型品種の普及状況ということで、これにつきましては、主食用の品種と違ってですね、統一された統計というのがございませんで、各県からの聞き取りによるわけですけれども、福岡県では全体で1500ヘクタール、そのうちの820ヘクタール程度が極淡水型。熊本県については、全国で一番多いんですけども、約8000ヘクタールのうちに520ヘクタール。さらに、大分県では全体の2500ヘクタールのうちの1200ヘクタールというところ。と、鹿児島県については大部分がもう通常の飼料稲の品種が使われる。ごく一部にですけども、多種多が導入されつつあるというような状況です。で、全体からするとですね、まだ 12% 程度ということで、まだまだ少ない。認知力も、認知度も低いというような状況になっているということです。ありがとうございます。続いて、極淡水稲の特徴について教えてください。はい。次お願いします。その前にですね、従来品種の特徴と問題点ということで整理させていただきました。これまでのいわゆる飼料稲と言われる部分につきましては、穂と胚葉、両方を大きくすることで収量を増やすタイプの品種が多かった。当然ながら、主食用の品種に比べると、玄米収量とか、もみ収量も多いというのが特徴です。で、一方、その WCS として考えたときの問題点ということなんですけども、消化性が低くて TDN が牧草と同等か低いということを書いておりますけども、TDN というのは、過消化養分総量ということで言われておりますけれども、要は家畜とか家菌とかですね、こういったものが消化吸収される栄養分の合計というふうに理解していただければいいということで、栄養分が低いということです。
それと合わせて未消化のまま糞に排出される脂質が多い。もみぎが完全に実ってしまうと非常に硬くなります。で、そのまま丸の粒のままではですね、消化吸収されなくて、そのままの形で糞に出ていくと、まあ、そういったロスが非常に多いということです。まあ、そういった問題もあって、早上がりされる傾向があり、もみが硬くなる前に収穫される傾向があるということで、そういった中で水分が高い中で収穫される。ひいては再現品質の低下とかですね、あるいは収量とか TGA の低下、まあ、こういったものが問題として挙げられる。まあ、そういった中で、今回のような未消化脂質の少ない稲 WCS の品種が欲しい、まあ、実際に育成されたということになります。次のページ。まあ、こういった北淡水系栄養型品種の特徴ということで書いておりますけれども、一番目はもう、このタイトルの通りですね、もみが少なくて経営収量が非常に多いということです。右のグラフ見ていただくと、今まで使われてきた星青葉とか草の星、立ち青葉、まあ、こういった飼料用品といわれる品種がいっぱいあるわけですけども、多いものは 40% 超えるようなもみの割合になっている。まあ、それに比べまして、立ち鈴鹿とか立ち綾香、こういったものになると 5% から 10% とかですね、非常にこう、もみの比率が低いというのが大きな特徴の一つです。次お願いします。二つ目の特徴なんですけれども、変容の動眼量が非常に多いということです。まあ、これ、模式図、イメージ図書いてあるんですけれども、左側が一般的な品種です。で、放課で言うと、当然光合成によってできた糖分というのが、天竜という格好で、もみの方に移行します。で、澱粉の形で蓄積されていくということなんですけれども、右の方が今回の極淡水系栄養型の品種です。で、同じように放課で言うと、というのは、天竜という格好で、もみの方に移行して、でんぷんで溜まっていくわけですけども、非常にもみが、ほうが小さい、もみの数が少ないという中で、早い時期に、この、天竜というのがストップしてしまいます。で、育先を失った糖分というのが、茎とか葉っぱ、こういったところに蓄積されていくという大きな特徴があります。次の例です。まあ、その、三つ目の特徴なんですけども、糖含量が高くて長期間維持する。ということで、左のグラフ見ていただくと分かるんですけども、大体は放課出て、まあ、出水後30日ぐらいですね、この頃から経営への糖の蓄積が急激に増加するということですね。まあ、裏返しますと、後でも申し上げますけども、収穫時期としては、この出水後30日以降に収穫するというのが前提になります。一方、収穫的幅が広いというふうに書いておりますけども、その糖の高い状態が長期間続くということで、一般的な品種の場合、草の星で表してますけども、出水後どんどんこう下がっていくんですけども、この経営型の品種につきましては、その糖の高い状態が長期間続くということで、まあ、この期間、いつでも収穫できるというようなことになるということです。次の話。と、次、消化性が高いということで、書いておりますけれども、これ後の新出さんのお話の中で詳しく出ると思うんですけども、まあ、右の赤が行為した部分ですね、これ非常に、難消化性って言われる、まあ、消化しにくい物質なんですけども、まあ、こういったものもですね、この極淡水系栄養型品種の場合には、従来の品種に比べると消化がされる。要は消化率が高いということになります。次お願いします。と、5つ目の特徴なんですけれども、非常に糖分に強いというのがあります。まあ、左の模式図とイメージ図書いてあるように、重心が非常に低いということで、糖分に非常に強いというのが、こういった品種の特徴です。次お願いします。まあ、これは実際に今年のですね、菊池市、熊本県の菊池市の止水の方で実証展示を設置した補助なんですけども、左側が極淡水の月綾香、右側が熊本県とか宮崎県で多く栽培されている南高、もう長年作られている WCS の品種なんですけども、9月20日の日に撮った写真なんですけども、月綾香についてはほぼなびいてもいない状態、と右の南高については額縁状に2列か3列が立っている状態で、ほぼ全面豆腐の状況でした。
まあ、これ9月20日の撮影になって、たまたま9月18日の日に台風14号というのが通過したんですけども、その後の状況ですね。で非常にこう東北に強いというのが、この北淡水系洋型品種の大きな特徴の一つです。次お願いします。すいません、ありがとうございます。続きまして、それぞれの品種とか特徴について合わせて教えていただけないでしょうか。はい。ですね、現在この北淡水系洋型と言われる品種につきましては、今画面にお示ししています通り、和製品種の月早香、中手品種の立ち綾香、月綾香、と晩成品種の立ち鈴花、月鈴花、それに極晩成の月子とか、こういった6品種が現在市販されている品種になります。で、頭に月がついているものですね。品種名に月がついているのは、シマハガレ病抵抗性を持っている品種だということです。このシマハガレ病というのは、ヒメトビウンカが媒介するウイルス病なんですけども、国内でも越冬できるということですね。よく秋口に壺がらいを起こして問題になるトビイロウンカ、まあ、これは完全に海外からの飛来性ということで、毎年海外から飛んできて増殖して被害を起こすことなんですけども、ヒメトビウンカについては、もちろん国外からの飛来もありますけども、一旦国内に定着した部分については、国内でも越冬できるということで、特に冬場ですね、にイタリアンとか麦とか、こういった稲科作物の多い地帯、要は二毛作地帯では非常に多発する病気の一つです。次お願いします。まあ、これが実際ちょっと発病しているものと抵抗性の月鈴花の写真なんですけども、これ発病が早いとですね、まあ、葉っぱが徒長して、膨化して垂れ下がる。で、穂が出る前に干してしまうというような、結構問題になる病気の一つです。まあ、そういった抵抗性を持っている品種が育成されているということです。次お願いします。で、ここでですね、まあ、農家にとってのメリットがどうかということなんですけども、まず自然農家にとっての大きなメリットとしては、一つは収量がまず多いというのと、増幅しにくい、増幅しない、作りやすいというのが一つあります。それと収穫の適幅が広い。先ほど言いましたように、ほかで、出水から30日以降であれば、まあ、かなりの期間、収穫適期が、収穫の適期に当たるということですね。うん、まあ、一般的なその主食用品種とか、そういった品種のを使っていく場合には、その収穫期を変えようとすれば、和製品種、中手品種、奥手品種、こういった、まあ、品種の組み合わせであったりとか、あるいは移植栽培と磁気巻き栽培の組み合わせとか、いうことで収穫時期をずらしていく必要があるんですけども、こういった品種を使った場合には、同一の品種でかなりの期間収穫ができると、まあ、そういった大きなメリットもあると。それと、シマハガレ病を代表する大病性品種が育成される。あるいは先ほど言いました、和製品種から極晩成まで、非常に幅広い10基の品種が準備されているというのが、まあ、栽培の農家にとってはメリットになる部分かなというふうに思います。あと、畜産サイドでのメリットということでいきますと、一番最初に言いましたように、未消化の重みが非常に少ないと。まあ、経営の収量が多いということ。それと、絡めてですけれども、経営の当願量が非常に多いと。要は、栄養価が非常に高い飼料であるということ。まあ、糖が高いというのもありますけれども、次の高品質の再現時の生産も可能になりますよということ。さらに、牛の指向性が非常にいいと。さらには、先ほど申し上げました、消化性も非常に高いというようなメリットがあるかというふうに思います。次の話です。まあ、これはあくまで参考、一つの試算例ということで捉えていただきたいんですけども、まあ、これ今年の農水省の飼料めぐり調整ということで、まあ、今年11月に満たされた資料の中からあったんで、ちょっと入れたんですけども、古い試験結果で、平成23年と24年の試験です。で、立ち鈴花という極淡水系洋型の品種に変えたことで、1頭当たり年間の乳量が約670キロぐらい増えました。まあ、それに伴って乳化の収入も6万1000円程度増えましたということで、まあ、これはあくまでその乳化も変化ありますし、使った餌の
飼料価格等々もありますので、違いに言えませんけども、まあ、こういった一つの計算事例もあるということで、ご理解いただきたいというふうに思います。ありがとうございます。最後に、WBS 栽培のポイントについて教えていただけないでしょうか。はい。これ先ほど言った4つの品種ですね。シマハガレメゼルクスで持っている品種なんですけども、この中で、ワセとワセの月早かについては、観光性が弱い。まあ、基本的に稲の場合は単日植物で日照時間が短くなっていくと、出水するという特性があるわけですけども、まあ、それの反応の程度に品種間差があるということで、月早かと月早かについては観光性が弱いということで、早植えすれば早く穂が出るし、遅植えすれば出水期も遅くなるということです。月鈴花と月子とか、この2つの品種については観光性が非常に強いということで、日照が短くなることに素早く反応して出水反応を起こすということで、早植えしても遅植えしても出水、穂の出る時期っていうのはあんまり変わらないということですね。まあ、こういったところを十分理解していただく必要があるかなというふうに思います。強いお願いします。で、まあ、品種選ぶときのポイントなんですけど、今の部分ですね、まず品種の出水反応というのを十分知っていただく必要があると。いつ、この品種はいつ植えたらいつ穂が出て、いつ収穫できるのか。まあ、その辺を十分知っていただく必要がある。まあ、これ基本的な生産団地の考え方ですけども、団地の場合には奥手の品種を早植えすることで収量は上がるということになります。逆に遅植えになる場合には、和製品種、あるいは中手品種、こういったものを選ぶということですね。それともう一つには、当初言いましたように、二毛作水田が多いわけですけれども、前後作ですね、のことを十分理解した上で、栽培する品種を選ぶと。まあ、例えば小麦の場合、6月初めに収穫することになります。そうなると、次の WCS 移植が早くても6月の中旬以降しかできない。逆に秋の収穫の方からいきますと、11月の中下旬には麦の発種を行いますということになれば、10月のうちには WCS の収穫が必要になってくる、まあ、そういったところを理解して作っていただく、品種を選んでいただくということになります。次お願いします。あと出資の準備のところでですね、まあ、これ後でもまた話あると思うんですけども、ね、はい、品種によって出資のサイズが違いますということですね。で、もみ川柳樹で表現するんですけども、従来から作られている南豊かというのは 20g 程度ですし、まあ、今回の品種の中には主食用と同じ 24-25g のやつから 30g ぐらいのやつということで、品種によって違いますので、走りを調整する必要がある。と、2つ目に、まあ、インディカの血の入った品種はこういう傾向があるんですけども、水温が低い状態で、進出すると二次休眠を起こしてしまうということで、発芽不良とか不揃いの原因になりますよということです。あと、次のものとして栽培密度というのがあります。一般的にその、こういった品種の場合、分欠数の少ない品種が多いということですね。ということで、今、主食用なんかでやられている密派粗食みたいな極端な粗食栽培は避けていただくということで、一つの目安として壺あたり50から60株。これ株間に置き換えると20センチ程度になると。まあ、その辺を目安にしていただきたいということです。あと、肥売管理。特に肥料の方ですけども、多種栽培ということですね。まあ、主食用品種の 1.5 倍から2倍程度の質素量を採用するということ。もう一つ大事なのは有機物の供給ということで、はい、稲 WCS の場合にはもう地上部を全部補助外に持ち出します。ということで、有機物が入らない状態が続きますので、必ず有機物、構築連携という私の中で家畜に対しての制御をお願いしたいというふうに思います。はい、水管理の方につきましてはですね、まあ、倒伏防止とも合わせてですけども、畜産関係の大型の機械で収穫する場合が多いかと思います。まあ、そういった中で、収穫時の地帯力、機械の地帯力というのが問題になります。で、中干し、夏場の中干しについては強めに行ってくださいというのが一つあります。あと、病害虫関係なんですけども、まあ、主食用米で使える農薬であっても、稲 WCS では使えない農薬というのが結構あります。ということで、後ほど出てくる種子協会の方にマニュアルにも出ていますけども、稲
発酵素飼料を栽培に使用できる農薬ということで、この辺のチェックを必ず行った上で農薬の使用をお願いしたいというふうに思います。はい、あとは先ほども言いました収穫時期ですね。出資を30日以降ということで、経営に十分糖分が蓄積された後に収穫してくださいということと、これ、農研機構の PR になりますけれども、農研機構では乾電磁気巻き、振動ローラー式乾電植物栽培というのを進めています。こういった中で、NWCS とか飼料米とか、こういったものについて、特に省力化、低コスト化を図っていく必要があると。ということで、そこにいくつかのメリット書いてありますけれども、省力低コスト軽量化につながるような技術の導入もお願いしたいというふうに思っております。はい、次お願いします。これ参考なんですけども、農研機構で出している極淡水軽量型品種を活用したユニホールクロップ栽培生産体系標準作業定義書、こういったものも出しておりますし、右の方には日本総知識畜産種子協会の方から稲発酵素飼料生産企業技術マニュアル、こういったものも出されておりますので、特に農薬とか、ね、その辺についてはこういった資料を参考にしていただければありがたいなというふうに思います。はい、ありがとうございました。